皆さんこんにちは、リュウエリコです。絵を見て日本の美、文化、伝統を知る。今日は仏画についてお話しします。仏画とは仏教を主題にした絵画の総称で、仏の姿を描いたものや仏教に関する事柄を題材とした絵画です。仏教イコール釈迦の教えで、その教えを記載したものが経典ですが、当時字を読める人は少なく、口頭で教えを広めていましたが、教えは形がなく難しく分かりにくい。そこで形に表すために仏像や仏画が生まれました。仏画は仏像では表現しきれない深い教え、仏教の思想や世界観まで分かりやすくするため大切な役割を担っています。現存する最古の仏教絵画はインドのアジャンタ石窟寺院の壁画だと言われています。日本には仏教とともに伝来して、飛鳥時代に寺院の壁画に仏画が描かれるようになりました。法隆寺金堂の壁画は特に有名ですが、1949年の火災によって大半が焼損してしまいました。平安時代には仏教の考え方、教え、世界観を絵にした曼荼羅や来迎図がよく描かれました。来迎図というのは、阿弥陀如来を信じていれば人々が亡くなった後には阿弥陀如来が楽器を鳴らす大勢の菩薩たちと共に白雲に乗ってきて極楽に導いてくれるという教えを絵にしたものです。平安時代に入ると絹地や紙にも仏画が描かれるようになりました。鎌倉時代には迷うものは6つの世界、天道、人間道、修羅道、鬼畜道、餓鬼道、地獄道を輪廻するという因果応報の世界が描かれた六道輪廻図や、本地衰弱説に基づいて描かれた衰弱画が描かれるようになりました。本地衰弱とは神仏集合思想の一つで、日本の八百万の神々は実は様々な仏が化身として日本の地に現れたとする考えです。鎌倉時代に描かれた国宝那智の滝図は御神体の滝を描いた衰弱図です。この後は油彩仏画の世界をお楽しみください。